アイコ、生きておったか。アイコ、待て。荒神のようにおろそかな筏であるが、こと足りよう。何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂とともに。今はここではできませぬ。より深き闇へ下り、待ち受ける者と向かい合わねばなりませぬ。それでそなたを取り戻せるなら、どのような闇でも立ち向かおうぞ。そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは永遠に。ここが黄泉か。死者の地、闇の世。何か道があるに違いない。この妙な印、動くようだ。何か刻まれておるようじゃ。
難儀あらば昨日を今日の日といたせ。どこへ行く小僧。己の顔は覚えておる。賊よ、拙者が最初に斬ったものだ。これで拙者をおののかせたつもりならば、そうではないと知れ。役立たずのクズ野郎が。何故拙者は上川村へ向かったのだ。何故愛子のそばにとどまらなかったのだ。固く誓いを立てておきながら。どう貴様は広きにあるか。拙者を存じておるのか。精霊よ、貴様がしてきたことは我らすべて心得ておる。拙者は計られたのじゃ。見通す術などなかった。そう己に言い聞かせるのか。多くの魂があまりにも早く流されてきた。貴様のせいでな。貴様はいかにしてこれを償うつもりか。償いの術などない。それは承知しておる。されど再び愛子のもとへ戻らねばならん。一人にはしておけん。あの女は苦しむ。貴様のじゃ。ならば参れ。お主の技を見せてみよ。遅すぎる。苦しめ。
あの印じゃ、時とは揺られる足なり。拙者がとどまり皆を守っておれば、格のごときことにはならずに済んだものを。愛子がこのすさんだ地に来ることもなかった。これ以上いかなる悪しき夢を見せようというのか。
ねえ。この先へ向かうは身の毛もよだつ思いじゃ。されどここで身を引けば己に背くも同じ。死なせた。お前は皆を死なせた。わしとただ戯れるためにね。またもお前か、飼い犬が。嘘偽りばかり申すもの。お前を撃ったことに悔いはない、この鬼め。ここでは皆お前の鬼だ、小僧。その程度か。戻すことはできぬ。お前のしくじりを改めることもできぬ。
は黄泉に送られた者全てが通る道か、はたまた拙者の身に課せられた試練か。愛子に会うのじゃ。会わねばならぬ。夢の夢を試せ。受けて見せようぞ。
先生の教え通り、己が選ぶべき道を見抜くのじゃ。それこそが絶望に耐える術。抜ける道か、もしくは深く悪しき夢へ踏み入る道か。誓いを破った奴らを見捨ておって見殺しにしようったのは。拙者は図られたのです。もし心得ておれば。神を汚しおって、
先生。アイコはどこだ。先生、お許しくださいませ。アイコもこの地に不覚にもお守りできず。お主を責めるつもりはない。されど死をもって己が義から解かれるものではない。悪しき陽炎は数え切れる者の命を奪い続けるであろう。それは造作もなきほどでございます。妻は拙者を待っておりまする。拙者は妻のそばに戻る道を見つけなくてはなりません。わしも愛子を一人にはしておきとうない。だがお主がこうも早くに契りを断つとは。行くがよい。最後の試練が待ち構えていよう。